今回はデルフィニウムの図案でニードルブックを作っていきます。図案のデータは概要欄をご覧ください。道具や材料の紹介です。刺繍糸、フランス刺繍針、3本取り用と1本取り用を使用します。手縫い糸、縫い針、糸切りばさみ、チャコペン、立ちばさみ、リネン、表布の方が刺繍を入れる分少し大きいサイズを使用していきます。フェルト、パールビーズ、アイロン、霧吹きがあるとアイロンがけできれいに仕上がります。刺繍糸はデルフィニウムでコスモ 921-2211-2981-534A2013、蝶の刺繍はコスモ 2924-110-895 を使用していきます。表布に下書きをしていきます。今回は下から光を当てて下書きをチャコペンでなぞりました。お好きな下書き方法で写してみてください。刺繍図案とともに一番端の切り取り線もしっかり写すようにしてください。それでは枠にはめて刺繍をしていきます。刺繍枠は10センチのものを使用しています。デルフィニウムの図案を枠の真ん中にしっかりはめ込んでください。布がピンと張るようにしていきます。刺繍をしていきます。3本取り用の刺繍針を使用していきます。今回は主にこの針を使っていきます。まず使用する糸はコスモの2211です。3本取りで使用していきます。玉留めをして花びらの部分をサテンステッチで縫っていきます。花びらの真ん中からバランスを取るように左右縫うと綺麗な仕上がりになります。最初はゆっくりと縫っている動画が続きますので、参考にしながら一緒に縫ってみてください。左部分が縫えたので、右も同じようにサテンステッチを入れていきます。花びら2枚目以降も同じようにサテンステッチを縫っていきます。糸が短くなったら裏面で玉留めをし、適宜新しい糸に変えて縫ってください。ではここからは少し倍速でお届けしていきます。もう一つのデルフィニウムも同じようにサテンステッチを入れていきます。
これで花びらの部分のサテンステッチを終わりになります。次はコスモの921を使用してデルフィニウムの真ん中の部分を縫っていきます。まず3本取りでフレンチノットステッチを入れていきます。丸い輪郭をなぞるように1つずつフレンチノットステッチを入れていきます。次にそのまま同じ糸で中央の丸い部分を縫っていきます。サテンステッチで縫います。だいたい3本ぐらい縫うと図案が埋まるのでやってみてください。はい、では隣のデルフィニウムも同じようにフレンチノットステッチを入れて、その後にサテンステッチを入れていきます。はい、次はコスモの2981を使用して縫っていきます。今度は1本取りで花びらに彩りを加えていきます。玉留めをしてストレートステッチを入れていきます。1本取りなので1本取り用の針に変えて縫っていきます。ない場合は縫い針でも大丈夫です。また花びらの真ん中の部分からバランスを取るように入れていくと綺麗な刺繍ができます。グラデーションに見えるように左右の間隔を空けながら縫っていくと綺麗に仕上がります。だいたい花びら1枚につき5、6本ストレートステッチを入れるとちょうどいいかと思いますが、様子を見ながら入れていってください。
目が縫い終わったので倍速にしていきます。もう一つも同じように縫ってみてください。次にコスモ 534A を使用して茎の部分を縫っていきます。3本取りでアウトラインステッチを入れていきます。長く伸びてる茎の部分をアウトラインステッチ、短い部分をストレートステッチで縫っていきます。どちらもコスモの 534A で縫っていくので間違えないように縫い分けながら進めていきます。短く伸びた部分はストレートステッチで縫っていきます。はい、では倍速にしていきます。最後まで縫ってみてください。
次はコスモの2013を使用して茎の先端部分をフレンチノットステッチで縫っていきます。今回も3本取りです。先ほど縫ったストレートステッチの先の部分にフレンチノットステッチを1個ずつ乗せていくような感じです。はい、それでは倍速にしていくのでフレンチノットステッチ最後まで入れてみてください。では次にコスモ2924を使用して蝶の刺繍をしていきたいと思います。3本取りで蝶の羽の先の部分をサテンステッチで埋めていきます。細かいのでゆっくり慎重に縫っていきましょう。端っこの部分は斜めに糸が入るように針を入れていきます。片方を縫えたので倍速にしていきます。もう片方も同じようにサテンステッチを入れてみてください。同じ糸で真ん中の模様の部分もサテンステッチを入れていきます。小さい模様なのでだいたい2針入れると模様が埋まります。
次に全体の羽の部分をコスモ110を使用して縫っていきます。3本取りでロング&ショートステッチを入れていきます。中心部分からバランスを見ながら長い糸と短い糸を交互に入れていきます。はじめは実際に縫う速度で流していきますので、ぜひ一緒に縫ってみてください。1箇所縫い終えたので、ここからは倍速でお届けします。最後にコスモ895を使用して蝶々の中心部分を縫っていきます。3本取りでストレートステッチを入れていきます。真ん中の胴体の部分はストレートステッチ3本を入れていき、触覚の部分は1本ずつストレートステッチを縫っていきます。はい、それでは刺繍が終わったので一旦アイロンを軽くかけていきます。刺繍面が潰れないように裏面からアイロンをかけていきます。アイロンが終わったら、端の部分を切り取りしていきます。ちょっと映像が変わりまして、ミモザのニードルブックでここの部分を説明していきます。端の部分を立ちばさみで切り取りをしていきます。最初に下書きした一番端の線に沿って切り取りをしていきます。表布と裏布を縫い合わせていきます。
裏布は表布と同じ大きさに切ります。同じ生地を使用してもいいですし、このように色違いにしても可愛いです。どちらも表面を内側で合わせます。待ち針でずれないように留めていきます。待ち針でしっかり留めたら端を縫い合わせていきます。糸は手縫い糸を使用します。100均などでも売っているので参考にしてみてください。玉留めをして縫い合わせていきます。下書きをした縫い代線に沿って細かく並縫いをしていきます。最初の1針はほつれ防止のために返し縫いをします。縫い始めなんですが、角以外ならどこからでも大丈夫です。どんどんと縫い進めていきます。少し倍速でお届けしていきます。最後は布を裏返すために5センチぐらい縫い残しを作ります。玉留めをして縫い留めます。縫い終わったら四つ角を切り落とします。こうすることで裏返した時に綺麗な角が作れます。手縫いした部分は切り落とさないように気をつけてください。それでは布を裏返していきます。角の部分は針などを使って裏返してみてください。全体を裏返したら一旦アイロンをかけていきます。縫い残した返し口にもしっかりアイロンをかけます。縫い残した返し口を閉じていきます。手縫い糸を玉留めしたら返し口の折り山部分に針が出るようにして縫い始めていきます。縫い目が見えないように縫い代部分を交互に縫っていきます。ここもなるべく細かく縫うとほつれにくくなります。連続して縫い進めていますが、やりにくい場合は1針ずつ縫い進めてみてください。
返し口が全部縫えたら玉留めをしていきます。玉留めを隠すために内側に針を入れて近くから針を出します。ほつれ防止のためにもう一針縫いました。それでは布を整えて下書きのチャコペンを取っていきます。霧吹きでしっかりと水をかけてアイロンをかけるとシワもチャコペンもきれいに取れるので、ぜひやってみてください。なるべく表面の刺繍の部分はアイロンをかけないように裏面からかけるようにしていきます。最後に折り目もしっかりとアイロンをかけます。フェルトを縫い合わせていきます。フェルトはリネンよりも少し小さめサイズになっています。上下のバランスを見ながら中心線同士を合わせて待ち針で留めていきます。手縫い糸を使って中心線を並縫いしていきます。玉留め部分が表に見えないようにフェルトの裏目から針を入れていきます。最初はほつれ防止のために返し縫いをしていきます。リネンの表布に糸が出ないように注意してフェルトと裏布を縫い合わせていきます。並縫いで縫い合わせます。最後も返し縫いをしてほつれないようにしていきます。フェルトの裏面で玉留めをしていきます。玉留めが動いてほどけないように念のため2回ほど縫っています。これでフェルトが縫い付けられました。最後にループボタンを作っていきます。デルフィニウムを縫った面に1センチほどのパールを縫い付けていくんですが、今まで使った糸何でも大丈夫ですので1本取りで縫い付けていきます。玉留めをして針を縫い目部分から入れていきます。図案にパールの縫い位置の印がついていますので参考にして縫い始めに針を出していきます。針にパールを通して縫い付けていきます。裏布に糸が出ないように表布だけに針を通していきます。
縫っていきます。最後の糸の始末は縫い目の部分に針を出して、またこの部分で玉留めをしていきます。玉留めを内側に隠すので、針を中に入れて玉留めをしっかり隠していきます。ギリギリで糸をカットして、少し布を動かすと糸が中に入っていきますので、このような感じでパールが縫い付けられました。最後にループを縫っていきます。使用する糸はパールを縫った糸と同じ糸で、今度は6本通りで縫っていきます。最初しっかりと玉留めをしておいてください。パールにしっかりと引っかかるように位置を確認して針を入れていきます。今度は裏布から入れていきます。今度は表布の方で1回玉留めをします。この糸をパールの部分に引っ掛けていきます。今度またこの部分で玉留めをしていきます。1回針を入れて、そして玉留めをします。そして一旦パールに引っかかっている糸を取っていただいて、裏布の部分に針を出していきます。最後に裏布の部分で1回玉留めをして終わりにします。しっかりと玉留めほどけないように結んでください。ギリギリの部分で糸をカットして完成です。フープボタンをつけることで針の落下防止にもなるので、ぜひつけてみてください。これでデルフィニウムのニードルブックが完成しました。質問や感想などありましたらコメント欄をご活用ください。図案は PDF データで販売しておりますので、概要欄をご覧ください。それでは次回の動画をお楽しみに。